はこれダイソーで買ったミスティンで、これをもう燻製機として使おうかなと、ジャストサイズ見つけてきました。よかったかな。ソーセージ食いてえな。3人入れて、今日の食材はチーズとウインナーを燻製ミッシュルジェチーズにウインナーチーズ1個か、まあ小型だしね。
たね。うまそうにできたよ。うまっ。オリーブオイル、ローズマリーつけたやつね。